号令禁止、英語なんてね、音読禁止ですよ。新入生たちはやっと部活選びが始まってるって言ってましたからね。だからお達し通りに書き換えるのがめちゃくちゃ大変って言ってた。関係代名詞出てる長文全部そこを削って、学校嫌いの人にはすごく有利な制度がいっぱいできてしまったって言ってますね。月曜に熱出ればそれで1週間丸々休みになるんですよ。でこのシステムをもうすでに悪用してる生徒が出てる。子供たちはめちゃめちゃ管理されてるけど、職員室とか、そうだよ、始まりました、まちゃチャンネルです。今回はですね、そうです、やっぱりすごく変わったというですね、今の学校について話していこうかなと思いますね。まあウィズコロナとか言われていますが、本当に全くもって変わってしまったと。ものすごく変わった学校の現状についてですね、聞いてきました。学校の先生にですね、当然様々な学校によって違ったり、地域によって違ったりしますので、これが全部全てではありませんので、で、まあ、まさに、まあ、うちの学校こうですよみたいなのは高校生たちコメント欄にいただければいいかなと思うんですが、昨日ね、高校の先生に会ってきたんですよ。まあ、ただ呼びをね、朝自習で使ってくれてるって言ってました。まあ、まさにだから10分の朝自習なんで、10分間の動画がちょうどいいですって言ってたんですけど、まあ、あとはうちの同僚とかもその朝通勤する時に見て参考にして授業してますよとかってね、言ってくれたんですけど、まあ、とにかくね、変わってしまったと。もう本当に大変って言ってました。まずとにかくね、朝先生たちが早く来なきゃいけなくなったって言ってましたね。もうとにかく生徒全員をちゃんと管理しなきゃいけないから、先生がもう昇降口のとこいて、全員のね、カードがあるって言ってた。検温してきたカードがあって、それなんか保護者のハンコとかね、そういうのがあって、それを見なきゃいけないとかで、担任も集めなきゃいけないんでね、そのカードかなんか紙みたいなの忘れたらその場で検温するとかっていうね、形になってて、だから学校の先生すごく早く来なきゃいけないんですよ。でそれがもう辛くて辛くてって言ってた。廊下も仕切られてて、ぶつからないように、同じ一方通行にしか行かないようになってるって言ってましたね。で机横向けないんですよ、全部前向くしかできないと、生徒たちはね。で先生はもうマスクフェイスシールドみたいなのしてて、でこの対面で、だから横向いちゃいけない。だからご飯食べる時とかまっすぐみんな休み時間も全部管理してなきゃいけないんだって。もう廊下にもいるし、教室にもいて、こう密で話したりなんだりっていうのを避けるようにしてるって言いますね。そんなこと言ったって、一歩学校の外に出ちゃえばもう登下校だったら、もう学校の範囲じゃないから、もう密で登下校してるって言ってたけどね。でも出ないって言ってた。それでもで、これはあの科学的根拠とか全くないんで、幼稚園とかの話も聞いたんだけど、子供たちはかかんないんだってさ。親にはね、ボンボン出てるんだって。でもなんかやっぱね、子供出ないんだよね。幼稚園のそこもね、園児たちはかかってないの。でも親がボワーって広がっちゃったの。だからわかんないですよ、子供がこの媒介になってる可能性だってあるわけだから。いや、その症状が子供出ないだけかもしれないから。だから一応自宅待機になってるんですよ、子供たちはね。子供たちはめちゃめちゃ管理されてるけど、一番怖いのは職員室とかになったら、そうはなってないから、学校の先生たちの密が一番怖いっつってた。広がるんだったらそこなんじゃないかっつって、その先生は怯えてましたけどね、かなりね。で面白いのが号令禁止だから、規律気をつけ礼とかダメなの。一斉に何かを発生するってことがダメなんですよ。だから朝の挨拶とかで、おはようございますとかあるじゃないですか、あれ禁止なんですよ。おはようございます禁止ってすごいですよね。では掃除もしちゃいけません。生徒たちは掃除禁止。掃除禁止ってなんかすごいよね。ゴミ捨てだけ OK みたいな学校あるらしいけどね。だからみんなが一斉に話すの禁止ってことは分かりますね、何が起こるか。そういうことですよ。歌禁止です ね。だからまあ部活も含めて、だから合唱部とかダメですし、吹奏楽部とかダメ。歌の課題とかオンラインで出してたりするらしいですね、家で歌って。そうだ、吹奏楽部とかも活動してないし、英語なんてね、音読禁止ですよ。すごいよね、音読禁止で。だとにかく一斉に発しちゃいけないわけですよ。だから英語とか国語でこう音読しちゃいけないっていう風になってるわけですよ。英語表現の授業とかで英会話みたいなのをやってたのに、それがもう一切できない。ペアワークもできない、グループワークもできない。どうしていいんだかわからんって言ってましたね。だまあ私立とかね、高3とかは受験に向けてやるから、先生が一方通行でもいいけど、他の学年は受験関係ない人たちはやっぱね、音読とかその会話とかで楽しんだりしたいのに、もう一切それができないって言ってましたね。もう体育とかもね、分かれてるみたいですね、学校で。そこの学校はマスクなし禁止。中国とかで出ちゃいましたね、マスクしたまま運動しちゃって、それで倒れちゃって亡くなっちゃったとかっていうのが出てるので、マスクを取って体育はやるって言ってました。まあ怖いけどね、それはそれでね。だってぶつかるようなスポーツできないわけですからね。テニスのシングルスみたいなだったら分かるけど、さ
ッカーとかできないしね、野球もできないもんね。で、部活動もマスクなしでやってるって言ってましたね。運動しちゃうとダメだからね。ただまあ合唱とか、さっき言ったように吹奏楽部とかは禁止だ。で、まあ今から登校始まってるから、そう、7月のこのさ、段階で新入生たちはやっと部活選びが始まってるって言ってましたからね。そう、仮入部とか、そういうのがこの段階で始まってるって言ってました。いや、どうなんですかね、それもね。で、あとすごいなって思ったのが、その入試変わったじゃないですか、範囲が。で、これもう都道府県によって違うんで、その範囲が縮まったって言って、まあそれに関しての動画出しましたけど、東京都が関係誌出さなくなったとかっていうので、で、そのお達しが教育委員会がやっぱ学校にちゃんと下ってるんだって。で、私立も従わなきゃいけなくて、もうできてるんですよ、高校入試が。そのできてるんだけど、それをそのお達しが来たから、お達し通りに書き換えるのがめちゃくちゃ大変って言ってた。で、これ確かね、自分が出した動画でも言ってたんだけど、そう、関係代名詞がなくなるってなったら、その関係代名詞出てる長文全部そこを削って別の、ね、二文にしたりとか分子にしたりして書き換えなきゃいけないわけなんですが、書き換えてましたよ。なんか学校によっては関係代名詞の主格はダメだけど目的格は使っていいみたいなお達しが来たるところもあるとかっていうのは聞いてます。なんかすごい話ですよね。教科にもそういう影響が出てるんだなっていうのはね、ちょっとびっくりしましたけど。あとはね、もう簡単に学校を休んだり早退したりすることができるようになってしまってて、学校嫌いの人にはすごく有利な制度がいっぱいできてしまったっつってますね。で、例えばだから熱は37度あったら下校なんですよ。で、熱高めの人とかいるじゃないですか。で、それで学校嫌いだったらもう37度で帰宅できるって言って、それをもう使ってる人いるって言ってましたね。で、すごくね、複雑なルールがあってですね、熱が出たとしますね。で、37度イエーイって言って帰ったとしますよね。で、次の日、熱が下がったとしますね。で、熱が下がったら、ね、今までだったら、熱下がりましたで、そのまま登校じゃないですか。3日間休まなきゃいけないんですよ。熱下がっても。で、これが、面白いって言っちゃいけないんですけど、熱が下がった日が0日と数えるんですね。熱が下がった日が0日ってことは、それから3日休むんで、ね、そう、0日でなって、そこから3日間休むわけですよ。ということですね、事実上熱が下がっても4日ですね、まみさん。ということですよ、月曜日37度の熱が出ましたっていう報告で学校を休むとしますよね。そうするともう1週間休みなんですよ、その時点で。これですか？もちろん土曜に学校があるところは違いますけど、月曜熱です、火曜日熱が下がった0日目、水木金は休まなきゃいけない、そして土日がやってくる。なんで月曜に熱出ればそれで1週間丸々休みになるんですよ。で、このシステムをもうすでに悪用してる生徒が出てるって言って、もうずっと休んでずっと学校に来ないっていうね。いや、それね、大丈夫な、まあ、高校生とかだと卒業できなくなっちゃうんじゃないかと思うんだけど、そう、だから来ちゃいけないからっていうね。まあ、受験生とかは勉強しなきゃって言って、そこの学校は来る人が多いけど、高1にはかなりそういうずる休みが出てきてるって言ってましたね。まあ、特に長い間学校来てなかったから、もう学校来るの嫌になっちゃってるっていう人がね、いるんですよ。なんでそういう制度が悪用されてるって言ってましたね。で、まあ、あとやっぱり心配してたのは、こう、リモートじゃないですか。だからまたなる可能性がある。でも一応、私立で結構ちゃんとリモートとかやろうとしてるところなんで、教師が学校でこう映像を撮ったりとかやってんですけど、やっぱね、見てくれないって言ってたよ、生徒たちは。だからその映像を用意して生徒たちが見れるようにするけど、見てるかって言ったらすごく少ないって言ってた、見てる生徒の数が。やっぱなるほど、やっぱそうなんだなっていうのはね、実情。そして年がいった先生たちはそのリモート授業ができないと、その収録的なものをして、で、撮るのすらできないし、だからもうその生放送的にね、こうやって生徒と双方向の授業なんてもってのほかだって言ってましたね。そのもうやり方がわからない。とにかくやっぱ教育業界コンサバすぎて、もう学校の先生たちは行かないとできないことが多すぎるって言ってましたね。職員室に行かなくてもいいのにわざわざ行ってやんなきゃいけないっていうことが多すぎるって言ってました。本当に、まあこれね、いろんな学校のね、先生に聞いたんですよ。行かなくていいじゃん、そんなの家でできるじゃん、なぜわざわざそれを学校に行ってやんなきゃいけないんだ、なんでそんなに会議をするんだ、なんでそんな密になるの、あなたたちってね、
険な状況になんで教員たちがさらされなきゃいけないんだってすごく言ってた。たとえその子供たちがかかんないとか症状が出ないっていうことになったとしても大人は出てるわけじゃないですか、やっぱその先生たちの年齢っていうのはね。だから、ね、すごいやっぱりね心配だって言ってた。そこが一番不安であると。でその生徒のやつはお達しが来てるからものすごく厳しく変わってすごい厳しいと。食事中も生徒たちは前しか向けないしって言ってるのに先生たちはそうなってない。職員さんも密だし横にいるし普通に横の人と喋ったりするしみたいなね。で今までとやってることはそこまで変わらないと。でそこを変えないと意味がないでしょって言ってた。そこへのお達しは来てないから生徒管理の方は来てても先生たちの仕事のやり方が変わってない。むしろただね増えてるだけで仕事が。あれも言ってたよ、その生徒たちが下校した後に来て一個一個の机とかで消毒するのがめちゃくちゃ大変だったって言ってたし、だってそう生徒掃除しちゃいけないから先生たちがやんなきゃいけないわけだから、ね、本当にもう変わってしまったと。もう全然昔と違う状況になってるっていう話でした。はい、皆さんの学校はどうなっていますでしょうか。今回はですね、何人かの先生に聞いた学校の実情っていうのを話してみました。はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching.